こんにちは、ハルトです。ナインナーツリーのポッドキャストへようこそ。今日は本の要約とレビューをします。財務真理教。それは、信者8000万人の巨大カルトは森尾拓郎によって書かれた本で、現代の社会におけるカルト現象について詳細に分析しています。この本は信者が8000万人にも対する巨大なカルト、組織財務真理教について探求し、なぜこのような大規模な組織が成立し、人々がその信仰に没頭するのかを解き明かそうとしています。森尾拓郎は社会学的視点を用い、カルト信仰がどのようにして人々を引きつけるのか、その心理的メカニズムや経済的影響を解説します。また、カルトのリーダーシップ構造や組織的な運営方法についても詳述し、現代社会がどのようにしてこのような状況を生み出したのかを明らかにしています。この本は単なるカルトの分析に止まらず、広く社会に胸中を鳴らす内容となっており、個人がどのようにしてこのような影響を虐げ、自身の生活と価値観を守るべきかについても考察しています。この本の重要なポイントをお伝えします。まず最初に、カルトの形成と心理学的メカニズム、財務真理教のようなカルトがどのように形成されるかについて、森尾拓郎は心理学的メカニズムを解説します。彼はメンバーがどのように組織に引き込まれるか、そしてカルトの魅力がシ高いのかに注目しています。信者はしばしば強力なリーダーやグループの強い場に魅せられ、その心理的影響力によって徐々に自分自身の価値観や判断が禁止されていくのです。社会や生活に不安を感じる人々がカルトの提供する安心感や方向性に寄りかかる傾向があり、これが信者数の増大につながっています。心理的メカニズムとしては、信者が自己の存在をより大きな目的に結びつけることで、人生の意義や目標を見出すことができるというものです。これは、現代社会における孤独感や疎外感を和らげる手段として機能しています。次に、組織のリーダーシップ構造。カルト組織の成功において、リーダーシップは集めて重要な要素です。財務真理教におけるリーダーシップ構造は、カリスマ的なリーダーを中心に展開されています。このリーダーは不動の信頼と影響力を持ち、信者たちから絶対的な尊敬を集めています。リーダーは信者たちに対して一貫したビジョンと目標を提示し、その実現に向けて組織を牽引します。この過程で、個々の信者はリーダーの知識に従い、自分の一致よりも組織の目標を優先するようになります。さらに、リーダーシップは階層的に構築され、各階層の指導者がリーダーの方針を社部に伝えることで、組織全体が一体となります。これは、組織内部の通知と効率を高めるために重要な要素となっています。また、リーダーが信者に対して心理的に支配力を持っているため、信者は疑問を持たずに従う傾向があります。さらに、カルトの教材的影響。財務真理教のようなカルトは、その構造と活動によって経済にも大きな影響を及ぼします。森尾拓郎は、その教材的側面を考慮し、カルトがどのようにして資金を集め、使用するのかを分析しています。カルト組織はしばしば、信者からの寄付や様々な収入源を持っており、これによってかなりの教材的パワーを保持しています。この資金は、組織の拡大や宣伝活動、信者たちの生活資源に使われることが多く、さらに新たな信者を獲得するための手段としても活用されます。また、経済の一部としてのカルトの存在は、周囲の社会に波及効果をもたらし、地域経済にプラスの影響を与える場合もあれば、逆に悪影響を与えることもあります。特に、信者がすべての資産をカルトに投じるケースでは、個人や家族の経済状況が著しく悪化することがあります。そして、社会とカルトの相互作用。カルトと社会との関係は非常に複雑です。森尾拓郎は、財務真理教がどのように社会の中で位置づけられ、どのようにして社会と相互作用するのかを探ります。カルトは時に社会の否定的な側面を突き取りにする役割を果たし、社会問題を顕在化させます。例えば、
格差や孤独、未来への不安などがカルトの台頭を幼く背景として作用することがあります。そんな中でカルトが一種のコミュニティとして機能し、社会の中で孤立した個人たちを吸収していく様子が分析されています。また、社会はカルトに対して反発や恐怖を抱くことも多く、これが法律や規制の強化につながることもあります。しかし、その一方で、カルトの存在が社会にポジティブな変化をもたらす場合もあり、例えば、慈善活動や地域封じ活動を通じて社会貢献を行うこともあります。最後に、個人の生活と価値観の守り方、カルトの影響からどのようにして個人の生活や価値観を守るかは重要な課題です。森尾九郎は、個々人がカルトの影響を避け、自分自身の価値観を急死されずに保つための方法を提示します。まず、重要なのは批判的思考力を養うことです。自身の信念や価値観に対して問いかけを行い、それらが外部の影響によってどのように変わるかを自覚することが大切です。また、情報の多様性を確保し、異なる意見や考え方に触れることで、偏った情報に基づいて決断することを避けられます。そして、信頼できる家族や友人との関係を維持することも、外部の圧力から自分を守るために有効です。彼らのフィードバックは、自分自身の立ち位置を再確認する上で役立ちます。このようにして、個人は自分の生活を守りながら、社会の中で自分自身を確立することができるのです。結論として、財務心理教。それは、信者8000万人の巨大カルトは、社会学者や心理学者、また社会的現象に興味を持つすべての人にとって貴重な教材となります。この本は、信教や組織が個人に与える影響を分析し、巨大カルトがどのように乗り立ち、人々がその影響下でどのような選択を迫られるのかを考察します。私たちの生活がカルトの影響を受ける可能性があるため、この知識は非常に重要です。この本を読むことで、批判的思考や情報の多様性の重要性を再確認し、個人としてどのようにして自分を守るか学べます。また、社会全体に対するカルトの影響について理解を深め、その一色や対策方法について考えるきっかけを提供します。現代の複雑な社会において、一人一人が自身の価値観を保ちつつ、正しい情報を軸にして判断することの大切さを学ぶことができるでしょう。この本は、個人としてしっかりとした立場を制つき、社会の中で自分らしく生きるための指針を示してくれます。ご資源いただける場合は、森尾作郎、ポッドキャストの説明、説問に記載した Amazon リンクから本を購入できます。読後の感想をぜひお聞かせください。それではまた。